Hello， 大家好呀！本来今天想开启乌台系列的，看到店里这么空旷，还是下回再议。又找到了一家巴西烤肉，食べ放題けどりは。大丈夫ですか？ありがとうございます。食べ放題はいくらですか？食べ放題が食べ飲み放題で4800円。お願いします。はい、写真じゃなくて動画です。動画。大家好。大家好。ポテトです。这薯条也太多了吧！煎牛排，这个看挺爽的。これは日本のどこですか？ラップ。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 全部私の？そうです。失礼します。こちらがピングイッサといってブラジルのウインナーになります。ブラジルのウインナー。うわ。熱いよ。熱い。やばいよ。チキンになります。チキン。これは買います。こちら豚肉になります。じゃあ3名ください。はい。ああ、じゃあ全部？全部です。ありがとうございます。いいえ。これまた切っていきます。はい。もう一名、私は血が好き。血が好きですか？血が好き。那个鸡心脏，超好吃，酒香味儿。西冷烤肉，让它不用切，整块吃才爽。整块是多少带点咸，这我们还不好意思说。日は日本はどちらが面白い？あ、ブラジルが面白いね。ブラジル面白い？バイオリン。大好き。大好き。1000回頃大好き。感動しました。感動した。眠い。お腹いっぱい。お腹いっぱい眠いちょっと。心臓は10。10個。心臓は15。これ一つください。2個ください。これは1番。心臓は2。さっきのステーキは2。パン食べた。パン食べました。美味しかったかな、パン。丸々してる。またです。またね。また。吃太急了，我竟然吃了1.5轮就饱了。那我们下期见，拜拜大家。